わいいチョコの作り方。チョコを食べたいだけ用意する。500ワットの電子レンジで2分加熱。溶けてたら OK。型に流し入れる。トントン傾ける。ヘラで頑張るとかで端まで行き渡らせる。好きなものでトッピング。ラム漬け、ドライフルーツ、くるみをのせたよ。カラースプレーもかわいい。冷やし固める。完成。プレゼントにぴったり。